早っ。さあ行きましょう。ワンピガは大阪ファーストアベスソルのチーム、先方アベスソル、対するツーピガはミンラムレザルジョニオソルのチーム、先方ジョニオソル、同キャラ戦です。ノーマルカラーがアベスソル、黄色いカラーがジョニオソル。バソバフに入れ、バソ砕けろドラヤとオタが足からガフレジャンピータッチピーで潰しているのはジョニオソル。さあ砕けろの2段目ヒット、ガンフレライオット潰している、ジャンピー固めてライオットスタンプ打ってるのはアベストル。裏ジャンケガード、これをぶつけるとしてガンフレからつながらず、砕けろをボルカで落とす、ボルカで落とす、ガンフレ固めてボルカに対してドラゴンインストール、タスケキン S、2S から間に合っているグランドバイパー、やり返す2敗足払い先に終わってしまったのがジョニオソルだった。まずは1本目アベストル。はい、ではですね、B 巨体で排出進めます。あー連戦じゃあすいません、投げさんのチーム連戦でお願いします。対戦相手は、オスカイのジュンミリアのチームです。あ、ちょっとジュンさんがそこにいます、B 巨体です。で3人チームですね、投げさんチーム先出しでお願いします。さてまずはセポ戦、勝ったのはアベストル。そしてツーピガは大将ミン・ラムレザル。さあ砕けろでガンガン突っ込んでいく、フォルドで飛んでいたライオットで なんか抜けてった、新手のアクションゲームみたいになってた。さあバックステ足払い、テーダ SI からダストバスト、すげえ突っ込んできた。さあ崩してグランド、ダイレクリだ、それイエローロマン、ドゥエボルカでさあイグスティグがジャンハイ、 KD 繋がらないが足払い、リボルバーが繋がらないが、さあイグスティグボルカニックバイパー、ドゥオキープオンロッキー、さあガンフレからエース、ハイ、ボルカ、一旦離れて裏に落ちてきた、ライオットは設置の剣で落とされる、グランドで裏に回ってまずは地上コン、ボルカ早いブリッツ仕返してるが、ボールかロマキャンから砕けろ、バックスが走る、中段下段つながっている、砕けろ2敗がつながらないが KDSD バースト
勝ったのはヴェッセル。手間かけさせやがって。そう、ウィン、ストレート。てめえが何者かなんてどうでもいい。だが、この頭痛はてめえを仕留めれば。